電車になります。和光市、笹田、市議、富士見野、川越、川越市、若葉、坂野、東松山駅に停車いたします。途中介護士で先ほど終末電車へ乗り換えができます。まもなく発車いたします。最初に止まる駅になりますね。
Thank you.
浅坂、柳瀬川、水穂台、鶴瀬をご利用のお客様は向かい側1番線に停車中の各駅停車川口区電車へお迎えください。浅坂、柳瀬川、水穂台、鶴瀬をご利用のお客様は1番線に停車をお迎えください。2番線の電車は和光市止まりの電車です。乗り換えできませんのでご注意ください。Thank you.
は四季、四季です。四季の次は富士見野に止まります。途中通過する柳瀬川、水穂台、鶴瀬の各駅をご利用のお客様はお乗り換えください。The next station is 四季 TJ14. After 四季 this train will stop at 富士見野。終了します。
Thank you.
快速小川町行きです。川越市の次若葉に停まります。途中通過する霞ヶ関、鶴ヶ島の各駅をご利用のお客様はお乗り換えください。 The next station is 川越市 TJ22 After 川越市 This train will stop at 若葉。Thank you.
次は坂戸です。坂戸の次は東松山に停まります。小布線と途中通過する北坂戸、高坂の各駅をご利用のお客様はお乗り換えください。 The next station is 坂戸。Thank you.
28分の発車でございます。2分少々お待ちください。中川町からより行きに接続をいたします。28分の発車でございます。少々お待ちください。お待たせいたしました。小川町行きです。まもなく発車いたします。次は月輪です。
ご乗車ありがとうございました。次は小川町終点です。寄居方面の JR 八高線ご利用のお客様はお乗り換えください。お忘れ物のないようご注意ください。 The next station is 小川町 TJ30. This is the last stop of this train. Passengers bound for Yori and taking the JR 八高線 please transfer at this station. Thank you for using the Tokyo line.ご乗車大発から下回る下、次は小川町終点でございます。2番線ホームに到着でございます。どうぞ忘れ物のご乗車後のご乗車作業を出回り日に今一度確かめください。小川町から先下りホームご利用のお客様、降りましたホームの向かい側1番線から16時42分発寄り行きの電車をご利用ください。また八高線ご利用のお客様、このご利用でございます。八高線小川方面は16時46分、長崎方面時間ございまして18時10分でございます。次は小川町終点でございます。
口は左側です。より方面と JR 八号線ご利用のお客様はお乗り換えください。お忘れ物の残業をご注意ください。今日も東北鉄道をご利用いただきましてありがとうございました。ご乗車お疲れ様でした。終了後は町に到着でございます。2番線ホームに到着いたします。降り口は左側でございます。小川町から先下り方面ご利用のお客様は降りましたホーム2階道1番線から42分発より行きの電車をご利用ください。地高線ご利用のお客様お乗り換えでございます。お疲れ様でした。小川町でございます。